ようやく分かってきたかも。親父殿のことを隠していたことは謝ろう。しかしそれを弱みにできるほど君たちは優位な立場にはないんだよ。その程度のことで優位に立ったつもり？なんだねその銃は。物騒な真似は慎みたまえ。あの黄金の山に冷静さを失ってしまってる。これは大人の口論じゃない。ただの子供の喧嘩だ。こんな光景を私たちに見せて何が楽しいって。それともこれが新しい魔女の遊びってわけ？私たちが嫌そうな顔するのをどこかで眺めててニヤニヤしてるってわけ？
夏希。あんたが突っかかってくるから。夏希なぜ撃ったエヴァ。エヴァ、よくも夏希を、クロス兄さん、違うんや、これは事故や。エヴァ、よくも夏希を殺してやる。私は撃ってないわよ。撃ってない。やめろというのに彼女がしつこく突っかかってくるから。なぜ殺したエヴァ。これは事故や、事故なんや。落ち着いてや、クラウス兄さん。あれだから、いや、わしは何もしてない。クラウス兄さんの指が引き金にかかっとったや。事故や。そうよ、事故よ、これは事故よ。わしらは悪ないで。事故やで、事故。見てたやろ。なローザも見てたでしょ。クラウス兄さんも夏姫姉さんも感情的になって突っかかってくるから。そうね、私には分からない。バカローザ、あんた見てたでしょ。そこで見てたんなら分かるでしょ。ごめんなさい、偶然暴発したのか、それを装って殺したのか、私には分からない。ルドルフ君、あんたは見てたやろ。わかるやろな。すまねえが、ローザに同じだ。事故か恋かなんて俺たちにはわからねえ。どうするのよ、銃で死んでるのよ。事故とかごまかせないわよ。もう森や、森に行って行方不明になったとか言って時間を稼ぐんや。そんなのでごまかしきれるわけないでしょ。警察が森中を捜索するわよ。そもそもあの未開の森にどうして二人が出かけるのよ。す
すぐに不審に思われるわよ。騙し通せるわけないわ。大丈夫や。ここに死体を隠せば誰にも見つからん。みんなで知らんぷりをすればごまかせる。無理よ。警察をごまかせるわけないわ。遺産問題で揉める親族会議で兄さん夫婦が深夜に揃って失踪なんて、警察が簡単に行方不明で済ましてくれるわけがない。いい案を思いついたわ。何か思いついたか。事故よ。事故に見せかければいいのよ。アホ抜かせ。事故ってなんや。二人の死体にははっきり銃創が残っとるんやで。火事に見せかけて焼いたって、銃で死んだとバレバレや。火事？そんなのじゃダメよ。もっともっともっと大きな事故じゃなきゃ。お、大きな事故？爆発事故よ。死体が跡形も残らない事故が起こればいいのよ。島に戦争中の爆薬が未だに残ってるというのは紛れもない事実。それが明日の夜、偶然何かの拍子に間違って爆発してしまうのよ。そう、これは事故、爆発事故。そう、絶対に警察にはわからない。これならごまかせ。二人の死体をごまかせる。ねえ、バカな。完璧だ。完璧よ。兄さんたちが死んだのだって事故だもの。もう一つ事故が起こるだけの話だわねえ。そうでしょう、あんたたち筋書きは適当に考えるわ。とにかく私たちはたまたま明日の夜隠し屋敷にいた。そこで偶然爆発事故が起こって難を逃れた。そういう筋書きにすればいいのよ。何をどういう筋書きにするつもりよ。クラウス兄さんと夏日姉さんだけを残して、残り全員が隠し屋敷に行っていて、私たちだけが都合よく難を逃れるって、一体どういう筋書きよ。それはこれから考えるって言ってるでしょ、バカローザ。何でもいいのよ、口裏さえ合わせればどうにでもなるのよ。考えてるわよ。あんたたちも考えなさいよ。誰か考えて。落ち着くんや、エヴァ。わしも考える。みんなも考えとる。必ずうまくいくんや。思いつくんや。お前だけに背負わせとるわけないで。みんなで背負うんやで。大丈夫、大丈夫や。必ずうまい言い訳が思いつくんや。それはどんな言い訳なの？クラウス兄さんと夏日姉さんの二人だけを屋敷に残して、私たちと子供たちと、あと使用人のみんなも一緒に仲良く地下道を探検して、みんなで隠し屋敷で夜を過ごすという、どういう言い訳なの？うまい言い訳があるわけもない。めちゃくちゃだわ。そのめちゃくちゃを考えるのが私たちの仕事でしょ。
何を他人面してんのよ。あんたたちも考えてよ。考えなさいよ。姉さん、質問するわ。島を吹き飛ばしたらこの黄金はどうなるの？それは、私たちはやっと200億の黄金を手に入れたのに、それをみすみす吹き飛ばすつもり？そんなの運べばいいじゃない。運べば。爆発は明日の24時、丸々1日あるのよ。みんなで運べばなんとか。10トンあるのよ。お米の袋を担ぐのもやっとの私たちが、一体どの程度の量をたったの1日で島の反対側まで通じる長い地下道を徒歩で往復して運ぶっていうのよ。それこそ無茶苦茶だわ。これカードがあるじゃない。さっきあの女から受け取った10億円の入ったカードが。黄金は運べるだけ運べばいい。それを別にしても、私たちには10億円が入ったカードがあるわ。3等分しても分け前は最低3億。私たちの誰もがそれで十分に金策をしのげるじゃない。いやよ。何がよ。ここにこうして200億円の山があるのに、どうして3億ポッチで納得しなきゃいけないの。ローザー。クラウス兄さんたちの取り分を除いたとしても、私たちの取り分は1人50億。カードの3億を抜いて残りは47億。それを姉さんが私に払えるって言うなら、この黄金の山は好きにしてくれていいわ。あんた何をシャーシャーと。協力する気はないの。姉さん、頭を冷静にして聞いてちょうだい。私も姉さんも最も多くのお金を手に入れられる方法を提案するわ。何よ。素直に警察に取っ組み合いの末銃が暴発したと言って自首してほしいの。バカ言ってんじゃないわよ。私は嫌よ警察なんて。さすがに事件がここで起こったとは言いたくないわね。警察に黄金が見つかっちゃう。そうね。バラ庭園なんてどう？雨が降っているから現場検証の時矛盾が発見されなくていいかもしれない。どういう経緯で雨のバラ庭園で銃を持った兄さんたちと取っ組み合いになったかについては、それこそ姉さんに言い訳を考えてもらうわ。自分たちの罪を隠したいからって、私たちとその取り分まで巻き込まないで。ローザー。いいじゃない。別に何十年も喰らい込むわけじゃない。だって事故なんでしょ。ほんの数年で出てこられるわよ。罪を償って綺麗になって戻ってきたら、姉さんの分の黄金50億を好きにすればいい。嫌よ、絶対に嫌よ。私たちが捕まったらどうなるのよ。うちの人の会社はどうなるのよ。別にいいじゃない。会社なんて50億もあるんだから、もう働くのもバカバカしいんじゃない。